どうにか、天気が持ちこたえてくれましたね。薬蔵です。今日はですね、キャンプ場から、お送りしたいと思います。そうですね、ちょっと料理する前にですね、ちょっと森の中を軽く散歩したいと思います。
はい、いかがでしたでしょうか。料理というほどね、難しいものは作れませんでしたけど、キャンプらしいご飯を作ることができました。では、また。